皆さんこんにちは。テレビハムラの時間です。羽村市動物公園開園40周年記念リニューアル工事に合わせた看板制作のためクラウドファンディングで寄付を募っていましたが、目標金額の300万円を達成しました。ご支援いただきありがとうございました。看板のお披露目は10月の予定ですのでお楽しみに。それでは最初の話題です。5月12日土曜日、富士見公園でフリーマーケット青空市が行われました。多くの人でにぎわった会場の様子を私がレポートします。さあ、私は今第50回青空市の会場である富士見公園にやってきています。第50回を迎える青空市はなんと今回最後になるようです。最後ということで会場は大変盛り上がっています。早速その様子をレポートしに行ってみたいと思います。今回はですね、ちょっと私初めてこういうフリーマーケットに来たんですけども、せっかくなので全身コーディネートをしてみたいなと思って、一体いくらで下から上まで揃えられるのかなっていうのをちょっと試してみたいと思います。ちょっといいものないか探してみたいと思います。なんでこう出店されようと思って、ちょっと物がやっぱり増えすぎてですね、あと体型が変わってやっぱ着れないものがちょっと多かったので、こういうところで再利用してもらったらいいかなと思いまして出店しました。やっぱり捨てるよりはみたいな。そうですね、捨ててもいいことないんでですね、やっぱり再利用してもらった方がいいかなと思いますので。なるほど、はい、テレビハムラーですけど。ありがとうございます。劇団銀の鈴2号なんですけど、もう資金なんでぜひ、あともう人もいなくて劇団員募集と資金をお願いします。お友達が作ってくれたんですけど、はい、ここに小銭とかここ札が入るんですね。でここから入れてもこっちからも出せるという。どっからで巻くんですか。そうですそうです。これで80歳の方が作ってくれた。あら、そうなんですね、うん、で500円以下で売ってやだって言ったんだけど、でも500円じゃ売れなそうだから下げましたすごいぬいぐるみが大量にあるコーナー見つけました。 UFO キャッチが好きなんで、もうちょっとお家には置けないので売りに来ました。あ、そうなんですか、ね、はい、これ全部 UFO キャッチャーです。そうです。やっぱりいらないものは捨てるよりも。そうですね、ちょっとでもランチ代にでもなればこれもうコーディネート完成されてるのちょっとありましたけど、これ入れば完璧だったんですけどね、ちょっと私のサイズには合いそうにないですけど今何買われた。今自分の洋服買ってました。あ、ご自分の、はい、あ、そうなんですね。 T シャツを、糸巻き、物を何か着て、髪飾りか、こんなの髪飾り、子供用です。子供用の毎回来られてる。いや、初めてですね。初めてですか。でもなんか最後って。あ、そうなんですよ来年からなんか違うあれだっていうことですか。青空市自体は最後になってしまう。あ、なんかまあね、ちょっとちょうど休みだったんで、はい、来てみようかなと思うので。こんにちは何食べてるのというわけで私もコーディネート用の服を無事購入しました。早速お披露目と参りましょう。コーディネートのテーマはサッカー日本代表になりきるということで、もうすぐでワールドカップが始まりますので、それに向けてちょっと日本代表の選手になりきろうと思いまして、上から靴まで一式揃えてみました。まあ、ポイントアーマーはもちろんこの日本代表のユニフォームを見つけたこと、しかも10番っていうところなんですけれども、まあ、ズボンは子供用だったんですけど、まあ、ギリギリなんとか入りまして、靴もですねちょっとちっちゃかったんですけど、まあ、ギリギリ入って、まあ、見事に
この青空市で一式を揃えることができました。せっかくなのでこの格好をしてちょっとワールドカップを応援したいと思います。振り返って25年間続けてきました。いろんな形態でやってきたんですが、また新しい形でスタートをさせようと思って、今回青空市という名前では一回これで終了となります。今度は、市民の方が中心になって行う虹色フリーマーケットという形に移行していきます。それは、29年度も何回か行ったんですが、それはステップアップで今度、羽村市産業福祉センターの会場をお借りしまして、年3回行うことになっています。今年は9月、それから11月で年度を明けて3月に虹色フリーマーケットを行います。よろしければぜひお越しください。でもちろん出店もしていただければと思います。はい、ありがとうございました。第50回青空市いかがでしたでしょうか。今回はトータルコーディネートをテーマにしてちょっと回ってみたんですけれども、自分なりに完璧なトータルコーディネートできたんじゃないかと思います。青空市は今回で最後となりますが、次回から虹色フリーマーケットにて皆さんをお待ちしています。以上、富士見公園からお届けしました。続いてはシリーズでお送りしている第13回羽村市美術工芸展です。今回は5月13日日曜日まで行われていた第2期初都篆刻の部です。羽村市書道連盟でございます。私は憩いの里の最初からの講師で、はい、それで実習も持ってるし、あと自宅ですね、あと他の先生はもそれぞれボランティアしたりご自宅で活動してらっしゃる、はい、お話し合いしたり、この展覧会に向けてどうやろうか、何点出品しようかとか、書道連盟はすごくバッチリ仲良くやってます。はい、地面の字です。土地も揺れ動いている表情を出したくって、こういう飛沫を飛ばしました。こうウエストをひねるようにして一気にバーッとやりますから、この先は壁中真っ黒けです。普通の今までの お習字的な書道と違って、スピードの変化とスピードと時速の変化ですね、スピード遅いのと、それと圧力の変化がをいつも心に入れな気持ちを入れながら書くんですよ。だからもう一瞬無ですよね。はい、でこうやろうとか考えてるともう筆が止まっちゃうんですよ。ぜひとも羽村の人にこんな書もあるってとこを見てもらいたいなって気持ちもあって出品しました。はい、書道って言っても書なんですよ。書の道じゃなくてね。だからどっちかっていうと創作部門現代書というものに属してますんで、いくらでも素材があります。はい、だからまあ死ぬまではやっていってみようかなとは思いますが、はい。
天国の会和楽です。月に2回ゆとろぎの2階の会議室で講師を受けています。全員が初心者、最初からもう始めたものですから、楽しく基本に基づいて先生に教えていただいてます。こちらがですね、幸運流水って言いまして、物事に執着せず自然の成り行きに任せるっていう行動すること。あとこちらは百花裁縫って言いまして、数多くの花が一斉に花を咲く、咲くことですね。そういう意味でこれはもう先生から課題がありまして、それに沿って、あとは自分で思ったような印稿っていうんですか、原稿ですよね。それを印稿を作って、それで先生から許可がいただいてから石に彫ります。今度初めて石が大きくなったので、ちょっと石字のバランスを取るのがちょっと大変でした。こちらの方をちょっと角を削ったんですけどね、ちょっとそれを意識してやりました。そうですね、初めて出会って意外に自分に自分がするのに合ってるなと思って、やってて楽しいものですね。で失敗したりとかそういうのもありますけど、それもが反対に味になるって先生に言われまして、出来上がったのが自分が思ったのとはまた違ったのも出来上がりますけど、またそれはそれで面白いものができていると思います。続いては過去のテレビハムラの番組を振り返るアンコールテレビハムラのコーナーです。今回は平成11年に放送した特集、水生生物を探そうをお送りします。多摩川の水生生物を観察することで、川の状態を客観的に見ることができます。当時の観察の様子をご覧ください。ハムラ市内で一番大きな自然の区域といえば、多摩川とその周辺です。夏はアユ釣りやバードウォッチングなどで多くの人がここを訪れます。魚や鳥たちの楽園、多摩川。しかし多摩川に住んでいるのは魚や鳥ばかりではありません。水の中に暮らす虫たち、水生昆虫もそうです。多摩川にいる生き物たちを探すことで、今川はきれいなのか汚れているのかといった状態を客観的に見ることができます。今回は多摩川で水生生物を探してみることにしました。今週の特集のタイトルは水生生物を探そうです。今回林はですね、多摩川に来まして、タイトル通りですね、水生生物を探してみたいと思います。しかし私ですね、水生生物についての知識があまりありません。そこで強力な助っ人をお呼びしました。環境課の武田さんです。はい、こんにちは、武田です。武田さん、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。武田さんは、はい、水生生物の調査を定期的に行っているということなんですけれども、はいはい、今日はいろいろな生物が見つかるように、はい、いろいろアドバイスなんかをお願いしたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ところで今の時期ですね、この多摩川にはいろいろな生物がいると思うんですけれども、どんなものがいるんでしょうかね。まあ多摩川の付近にはですね、鳥なんかもいますし、川の中には魚はもちろんいるんですが、もっとちっちゃい虫がたくさん川の中には住んでいます。はい、じゃあ今日はそういったものを探したいと思うんですけども、はい、大体どのぐらいの種類いるとかっていうのは、今までの調査結果から見てみますとですね、
大体30種類前後の水生生物が確認されています。そんなにたくさんいるんですか？はい、その中でもやはり多いのがトビケラの仲間だとか、幼虫ですね、とかカゲロウの仲間の幼虫が多く見られています。そうですか。はい、武田さん、このアミーなんですけれども、私が小さい頃はですね、水生生物のことをよく川虫なんていう表現をしまして、はいはい、石のをこう取って、はい、裏側を見てですね、はい、見つけたもんなんですけど、はい、網って使った記憶ないんですが、あ、はいはい、そうですね、石、大体石の裏にいるんですけれども、それでバケツなんかで運んでいただいてもいいんですが、自分川の中に入っていただいて、自分の下流側にこう網を入れていただいて、でその上流にある石をこするような形でいくつかやっていただくと、川虫が川の流れで網の中に流れてきます。はい、それによって、まあ、たくさんバケツ、石の裏をいちいち見なくてもたくさんこの網に入ってくるっていうことで、はい、取れるんじゃないかな。あ、じゃあ持ち上げてくるまでに逃げないで、より多く取れるということなんですね。わかりました。それでは武田さん、はい、早速水生生物を探してみましょう。行きましょう。というわけですっかり準備が整いました。係長、もう水入れるわけですよね。はい、早速じゃあやってみましょう。ちょっとその前に水の温度を測りたいと思います。はい、あ、そうですね。何度ぐらいですか？17度ですね。17度。ええ、これはあったかいんですか、冷たいんですか？まあ今の時期だとこのくらいの温度なんでしょうね。そうですか。はい、わかりました。じゃあもうこれで川の中に入って大丈夫でしょうか？ええ、入りましょう。ちょっと川底をぬるっとしますね。そうですね、石にはな苔みたいなのついてますんで、はい、その上に乗ると滑るんで気をつけてください。はい、あと意外と川の流れって見たよりも速いもんで、結構感じがすごいんですよね。はい、だからこの辺もあんまり速いとこだと危険ですから気をつけてください。はい、じゃあ流れを見てから入るっていうのも大事なんですね。そうですね、あんまり流れの強いとこですと流されちゃうと困りますから、はい、気をつけた方がいいと思います。わかりました。皆さんこんな長い長靴持ってないですよね。そうですね、川の中にやっぱりゴミとかガラスの破片だとかが落ちてる場合がありますんで、入るときはまあ、濡れてもいい靴とか、長靴みたいなものを履いて入っていただいた方が安全ですね。そうですか。足なんか怪我しちゃいますね。そうですよね。怪ないですからね。深さもですね、はい、あんまり深いところ行くと先ほど言ったように流れが速かったり、はい、結構危ないですから、せいぜい入っても膝ぐらいまでのとこまでにしていただいた方がより安全だと思いますね。そうですか。じゃあお子さんもやっぱりその膝までっていうことで。そうですね、はい、ええ、ですか。分かりました。結構流れも急というかありますよね。ありますね。はい、足を取られそうになります。じゃあこの辺で一回やってみましょうか。はい、あ、そうですか。網、ええ、を、はい、自分の下流側の方に持ってって入れてください。はい、はい、分かりました。その上流側の石をですね、はい、少しこう擦るような感じで、はい、ていただくと、はい、何か入るかもしれないと。入ってくるんじゃないかなと思うんですが、流れがあって力がいりますね。今日少し早い、水の量も多いようですからね。あ、今日ですか。はい、あ、やはりあれですか、雨とか降った次の日とか、やはりこの流れなんか特に注意しないと。そうですね、増水したりするとやっぱ危ないんで、そういう時は避けていただいた方がよろしいと思うんですが。そうですか。はい、ちょっと上げてみましょうか。はい、あ、なんかいますよ、岡田さん。あ、これがトビケラの仲間ですね。トビケラですか。はい、はい、と、これが、これはカゲロウの仲間ですかね。この辺とか、この辺はカゲロウの仲間だと思います。はい、あ、岡田さん結構いますね。結構意外といますね。取れましたね。取れましたね。よかったですね。すごいですね、1回目にしては。はい、はい、じゃあバットに少し水入れて、はい、ありますんで、はい、虫が今日天気いいですから、はい、結構乾いちゃうとかわいそうなんで。はい、じゃあこれ開けていいんですか。開けてください。はい、あ、結構いましたね。いましたね。武田さん、この辺で、はい、やってみましょう。はい、
やはりあの下にある細かい砂利なんかも一緒に、あの軽いものはやっぱり流れと一緒に入ってきますね、はい、よく混ぜてやるとその分たくさん、そうだね、入るんですか。こうやって取れちゃうんだな。よし、どう、よっ、ゴミがいっぱいだ。すごいですね、やっぱ砂利なんかも一緒に入ってくるんですね、うん、細かい砂利がね、ますね、たくさんね、必ずと言っていいほど入ってきますね。そうですね、小さいのから大きいのまで、羽村でこれは珍しいとかいうのっていうのはあるんですかね。あのこの間の調査でヘビトンボっていうのが、はい、これも綺麗なところに住んでる虫なんですけど、はい、見つかりましたね。あ、そうですか、それが見つかっ、そのヘビトンボっていうのが見つかったっていうことは、やはり多摩川は綺麗な川に入ると、そうですね、いうことが言えると、ね、まあそれだけで、はい、っていうわけじゃないんですが、はい、そういうふうに、まあ、一つのバロメーターになる、ね、ということですか、5月26日の水生生物調査の様子です。この調査では魚や水生昆虫、苔などの様子を調べました。網に大きなヘビトンボの幼虫がかかりました。ヘビトンボはきれいな川に生息する虫です。捕獲した魚にはカジカの姿も見られました。カジカは羽村よりも上流に多く見られる清流に住む魚です。藻類調査です。岩についた苔を採取し状況を確かめます。これらの調査の分析は専門業者が行います。多摩川の状態について詳しくデータを残すことで環境の変化を監視しているのです。捕獲した魚は重さ、長さを測った後、川に返します。調査のために川の生態系を壊さないためです。9センチですね。武田さん、今日たくさんの水生生物が捕まえることができたんですけれど、ね、具体的にどのようなものが今日は捕まえられたんですか。はい、ですね、この辺に何匹かいるんですけど、はい、これがまあ綺麗な水に住んでいるというヒラタカゲロウという虫ですね。それから綺麗な水に住んでいるのが、これもいくつか取れましたが、カワゲラの仲間ですね。カワゲラ、はい、それとあとは綺麗な水域とか少し汚れたとこでも住めるというのが、この辺にいますが、トビケラ、トビケラいっぱいいますけど、細長いものですね。今日一番取れたのがこのトビケラですよね。ヒレナガカワトビケラっていう名前ですね。それが比較的多かったですね。まあ全体的に見ればあの割合綺麗な水域だろうと判断ができると思います。あの川の水質を見るには科学的な分析をして調べる方法もやっているんですけども、それと同時にですね、こういう虫生き物を使ってあの水質を調べるっていう方法もありますんで、その両方を調べてですね、あのその水質の監視っていうのをしていきたいと思っています。あのまあ水の綺麗さもそうなんですけど、こういうたくさんの虫が住んでいるってことが、あの生態系の中ではあのいいことであると思いますので、そういうのもあの調べる意味であのこの調査は続けていくつもりでおります。やはり市としてもそのあたりに何か考えが
目的があってのことだと思うんですか。あの科学的な分析っていうのはその水を取った時の水の状態を判断するわけですけれども、こういうもの生き物を使うっていうことはある程度機関的な部分で判断できるっていう要素がありますんで、両方続けていきながらいつまでも綺麗な川であるように監視をしていきたいと思っています。それでやはりこの綺麗に川を守っていくにはやはり住んでいる私たちにも何かできることっていうのがあると思うんですけども、やはりいろいろ川に遊びに来たりですね、してる方多いんですけども、やはりゴミなどは捨てないでお持ち帰りいただきとか、あとは中にはバーベキューとかやられる方とかもいらっしゃると思うんですが、そういう鉄板みたいなものを川で洗っちゃうとかいう方がいると、やっぱりこういう虫たちが生きていく場所ですので、そういうところを汚しちゃうことになりますから、そういうことはしないように気をつけていただきたいということですね。わかりました。今回の水生生物を探そう、私もこんなに虫たちがいるっていうのは正直びっくりしているんですけれども、この綺麗な川を守っていくっていうのも武田さんこれから大事ですよね。そうですね。この辺は比較的川と触れ合える場所が多いんで、その分濃す機会も増えてくるっていうことは考えられますので、まあその点皆さん気をつけていただいて、こういう環境といいますか川に関心を持っていただくということは大事になってくるんじゃないかと思ってますけど。そうですね、はい、じゃあ最後に今日捕まえた水中生物たちを水に戻して終わりということで、はいはい、水に返してあげましょう。そうですね、はい、最近の水質調査でも当時と比べて水生生物たちに大きな変化はなく、きれいな川が保たれているようです。市では毎年多摩川の水質と水生生物について楽しく学ぶ水辺観察会を行っています。今年は7月25日水曜日に行います。詳しくは広報羽村7月1日号に掲載予定ですので、そちらをご覧ください。さて羽村市動物公園ではシマウマとプレーリードッグの赤ちゃんが生まれました。今週最後はそちらの様子をご覧いただきながらお別れです。今回もテレビ羽村をご覧いただきありがとうございました。